ケミカワは、フィンランド北部のラップランド地方を流れる河川で、長さは 550km とフィンランドで最も長い。ケミカワの流路と、その周水域。ケミカワは、ノルティオハラ、ケスキーハラ、ケミハーラの3つの川が、ラッピ州北東部のサブコスキで合流して、ケミカワとなり、多くの支流を合わせながら、ラッピ州を南西へと流れる。サビコスキでテニーニッキー川が、 ペルコセンニエミデベトス川およびルイロ川と合流したばかりの基金川がケミアルビでケミアルビ湖から出た川が合流する。ラッピ州最大の都市ロバニエミ市ではケミ川最大の支流ーナス川が合流している。バルト海北端のボスニア湾に面した港湾都市ケミでケミ川は海へと注いでいる。下流ではケミ川の幅は広がり湖のような水面となる。 流域面積は五万千百二十七平方キロメートルで、フィンランド領ラップランドの相当の部分が流域に含まれているほか、ノルウェー領、ロシア領にも流域が若干またがっている。ロバニエミの下流三十キロのマユラを流れるケミ川。ケミ川における最初の水力発電所は、第二次世界大戦後の九百四十六年にイソハーラに建設され、九百四十八年に 創業開始した。以後、現在まで1 8カ所の水力発電所が建設された。うち16カ所の発電所をケミジョキ医者が、残りはポイロン・ボイマ医者が保有し、2003年で、その総発電量は 4.3TWh に達しており、フィンランドの水力発電の34.5%を占めている。 水力発電のため多数のダムが川をせき止めて、ダム湖を形成しているが、ダム建設以前は、酒類の魚が豊富に獲れる川であった。ありがとうございます。